しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。お疲れ様でした。ありがとうございます。トミさん、お疲れ様でした。今日は雰囲気がいいから僕のテンションがお疲れ様でした。いっぱいなのでお疲れ様でした。僕の声が痛い。バイバーイ。次は神戸。また来週。